石原修です。どうも、マサイ。じゃあ今、YouTube の動画を見たら、最も流行ってると言っても過言ではないのが、うん、ポケモンカードなんですよ。間違いないね。間違いないね。間違いなく今流行ってるじゃないですか。圧倒的に流行ってる。流行ってるね。私、まあ去年からずっとね、カードを剥き続け、うん、まあ結構開封動画やってるんですよ。やってるね。はい、この YouTube のポケカ、開封ブームみたいなのバツンってなる、一応前から始めさせてもらってて、うん、やっぱそれでね、日に日にこう上げてる方が増えてるじゃないですか、うん、開封動画見ると、いや、ポケカすげえなと。ちなみにポケカ開封はしたことありますか皆さん。ありますよ、やったやった、この前初やったわ、セカンドね、この間やってたね、うん、やっぱ俺ロードシルクやってる時も、まあ、かなり人気なわけです、その動画で。今回このね、 YouTube の、まあ、ポケモンカードブームに、まあ、フィッシャーズのこのチャンネルでももうこれやった方がいいなと。まあ、ロードシルクで俺やりまくってるから、俺は勝手にもうやってるもんだと思ったけど、フィッシャーズではやってないですよ。やってない。いや、俺この前初めて開けたし、バトルもシルクにちょっとだけ教えてもらってやったぐらいだから、本当に多分フィッシャーズの中で一番俺ポケカ分からないですよ。そうか、触ってないですね。そうですね。まあ、今回ね、このフィッシャーズのメインチャンネルでもちょっとやっていこうということで。おー、いいじゃん。むしろ嬉しいわ、なんか。やりましょう。うん、この開封は、みんな別になんもない、うん。ちょっと俺だけ背負おうかなと思って。どういうこと？何を背負う？何を背負う？怖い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 。僕、いろいろと、ボックス持ってきました。はいはい。あ、ポケモンの。おー、来た来た来た。スタートデッキ100。V スターユニバース。バイオレット EX。シールド V。え？いいリアクション、いいね。マジ？まあ今回はこの4つ、用意いたしました。うん、おお、すごい。これいずれのトップレアも半端じゃないです。うん、あ、そうなんだ。半端じゃないです。うん、今回、企画はこうでございます。メインチャンネルだったら勢い乗ってトップレア出るだろうと。世界トップの再生数いきましたし、うん、今回このボックスのいずれかから。はい、トップレアが出なかった場合、エクストラバトルのリーリエをシングルで買います。お前やべえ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 、エクストラバトルのダメだよこれは。罰ゲームでもなんでもない、エクバリーリエは欲しかった。じゃあ200万ぐらい。800万です。800万。やば。800万。やば。ポケモンカード集めてたら、まあ、誰もが欲しいというやつなんです。夢に見るように一度は、そう、トップレアを引かなかった場合はトップのものを買いに行こうと。なるほどね。リーリエは女の子サポートの中ではもうトップレベルに人気なんですよ。でエクストラバトルのリーリエはその中でもトップが出なかった場合はトップを買いに行きます。これを開けるんだったら、しかも俺はトップレアを引きたいんですよ、メインチャンネル。うわー、トップレア引かせてあげたいけど、リーリエ買っても欲しいわ。そうだね、確かに両方そうだね。いや、こいつんちにリーリエあるの俺が見て。ああ、そういうことね。確かに飾ったの見たいな。俺たちならトップレア引けるだろう。そうそう、出せないですよ。1箱買ってトップレア出すってめっちゃむずいよ。めちゃくちゃむずいんだけど、俺過去にやってるかって言ったら、僕やったことあるんですよ。やってるよ ね、やったことあるんですよ。まあでもこの機会だったらいけるだろうということで、まあすごく実用性のあるカードでもあるな、汎用性の高いカードがめちゃくちゃ入ってる。まあトップレアを言いましたけど、この V スターユニバースね、この V スターユニバースのトップレアはカイサポート、これ女の子です。女の子、はい。でまあ出たての時は3万ちょっとしたかな、うん、1枚で、うん、高。バイオレット EX、うん、こちらのトップレアがミモザ SAR。 そうだね。あんま聞いたことない。まあミモザは、まあそうですね、めちゃくちゃ状態いいと本当十何万とかする。うわ、ポケモンカードこのシールド、ここにはですねマリーっていう女の子の、サポートキャラがいます。そのカードがシールドマリーって言って、 D レギュレーションで暴れたな。暴れましたね、マリー。めちゃくちゃ強かったんだけど、まあ、それが大体、まあ、20万とか。このスタートデッキ100、これだけちょっとね違うんですけど、何が違うかって、この中にねデッキが入ってるわけ、まあ、1番から100番の、まあ、デッキが入ってるんですよ。幻の101番があるんですよ。101番のデッキをもう聞いたもんならお祭り騒ぎです。マリーのプライドってカードも入ってるし、サンダーファイヤーフリーザーの UR っていうピカのカードも入ってる。まあでも101番っていう幻って言われてるやつが出ます。へー。ポケモンカード分からない人に分かりやすく言うと、ワンボックスに1枚はめちゃくちゃレアリティ高いやつが入ってる、うん、なるほどね。まあ最低保証だよ、最低保証で。だからそこでぶち当てる。でこのスターデッキ100も
このねボックスでこうやって買うと、一つはミラーカードって言って、正面がハイパーボールなんですけど、そのハイパーボールが光ってると101番の可能性があるんですよ。この中に1個は入ってるんです、そのミラーが。なるほどね。なのでそこを引きに行くというものがある。はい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 、はい、ちょっと今日はやっていこうと思います。はい、はい、まずどれから行きたいとかありますか？スタートデッキっていうのはやっぱさ、初心者がさ、うん、開けて楽しめるって観点があるから、それで言うとザカオなんじゃないかなと思う。あー、スタートデッキ100が、ザカオね。あー、うん、あーいいかも。俺むちゃくちゃ運悪いけど大丈夫。あまり出したことないぜダサいな今の。あまり出したことないぜ。ハイクラスパックならマサイでも底上げされていけんじゃね。あー、そういうことね。だったら俺は、まあ、ゲームでもちょっと思い出のあるバイオレット EX かな。バイオレット、ということは俺がシールドな。しかもこれね、嬉しいことにですね、うん、これは買ってきたんですけど、うん、こっちね、プレゼントなんですよ。これ視聴者さんからいただいたやつ。マジで？ありがとう。ちょっとフィッシャーズのメインチャンネルにも持ってこられるボックスがあったから持ってきたって感じ、こっち、うん、で、これはあの僕があの買ってきたやつですね。はい、はい、開けていきますか。開けよう。あ、ドキドキしてきたな。俺マジで俺も緊張してる今。こちら、V3 ユニバース、こちらから開封していきましょう。はい、カイ SAR もいいんですが、うん、フルアートレアパックを引ける可能性もあるんで。フルアートレアパック、はい、うん、あのピカチュウが、うん、葉っぱの傘をして、うん、わーって遊んでる。でその周りにチルッと夜回る、うん、ポチエナとか、うん、わーっていっぱい可愛いポケモンがいる、うん、9枚のカードが1枚の絵になるっていう。そのパックもし引けたら3から4万ぐらいするんだ。えぐいな。それを当ててもらっても結構ですよ。わかりました。はい、買いかそれ、はい、どっちか当てましょう。了解、お願いします。じゃあ頼むわ。いやー、今日は月が昇っているのかな。こういう言い方で合ってんだっけ。いや、月が月って回ってくる、まあ、月が回ってくるの。そう、回る。こちら開封していきます。まさか当てるとこ見たいよ。確かに見たいね。いや、俺はもう伝説ですからね。ジバコイルいるじゃないですか。ジバコイルの HR を3箱中2箱当ててまあまあそうですね。ジバコイルはまあそんなに強くない。よし、じゃあパックの開封が全て終わったので、はい、あとはこれをねカード出していきましょう。はい、頼むわ。はい、それでは、ハイクラスパックの V スターユニバース始めていきたいと思います。はい、ヌメラ、ソルロック、うん、いいカード、メリープ、モミ、いいカードだな。そしてメロン、メロンからのギリナス一緒ね。でーん、アルセウス V スター。おー、いいじゃない。アルセウス V スターね、マサイズ使ってたやつだよね。使ってたよ。はい、このカードを今使ってたんだね。うん、よし、2パック目ビジュアルです。翡翠ビビリビリリ玉。はい、結構強いカード。マナビ、マナビ、うわー、使える。いいね。ハンドの場所強いカードいっぱい。ウネリのレギュね。お、パルキア素晴らしい。うん、パルケっぽいね。おー、オリジンパルケっぽい。はい、こっからはちょっとあの全部出してささっと見ていきましょうか。なるほどね。はい、はい、ルナトーン、はい、ノコッチ、ギラティナ V。 あー、ギラティナ V いいっすね。ロストだね、はい、今環境強いですから。アクロマン、強い。はいはいはい、ミスイダイ、マナフィー、おガルディーナーの AR ですね。これアートレアです。おこれか。はい、明らかちげえな。いや、後ろになんかいるぞ。なんだ、ブリムオン VMAX SR おー、いやー、まあ、正直言うとまあ、外れよ。当たり枠ではない。当たり枠ではない。もう出ちゃったか。いや、でもいや、まだあるか。あるある、まだあるまだ。最低保証だからね、1枚。あ、確かにね。翡翠の仲間たち、仲間たち多いね。おお、大剣気、大剣気、翡翠大剣気 V スター。あーあー、博剣、博剣 SR。 はい、博士の研究の SR ですね。え、でも2枚入ってんだ。あ、まあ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 、まあ、ちなみに博士の研究はデッキに入れるカードなんで、まあめちゃめちゃ強い。じゃあめっちゃいいじゃん。めっちゃ強いです。どうデッキでも絶対入ってる。まあそうだね、基本入ってくるっていう。まあもうかなり汎用性の高いカードですね。おお、七かまどデオキシス強い。いただきやできる。ゾラグブイ。おお、はい。ああ、ソラのフェンス、これね、あの使える。相手のポケモンを気絶させると、あのサイド1枚
多く取れるっていう、まあデュエルマスターというとダブルブレイカーだったやつがこれつけるとトリプルブレイカーになる、はい、強いのね、一応まあ多く取れるんだ、うん、シリーズ使ったなデッキ、あ、いいね、水エネルギーの SR ね、かっこいい、そう、このボックスはね、絶対 SR のエネルギーに一番入ってる、なるほどね、レックウザのリラックス、まあ、トリプル R、 あ、輝いてきた、まあまあいいですね、いいですね、はい、チルトリス最後、まあ、モダンチルトリスチルトリスが被っていく、はい、ラストか、ラストですね、せーの、ゲンガー終了ちなみに言うと、このあたり、さすがマサイ君って感じです。俺、運ねえぜっていう結果です。なるほどな。ちゃんとね、ちゃんと、一人目に当ててもらってよかったもんね。そう、あ、そうかな、ね。そう、そう、はい。これでよかったんだよ。これで。お前、失恋した時の感想だよ。これでよかったんだよ。もう後残りねえ。でもどう、何かかかった状態で開封するってなかなかないもんね。いや、あのね、これまで以上に違うね、その箱の開け方との気合が、めちゃくちゃ慎重に開けたもんね。いや、そりゃそうでしょ。まあね、うん、俺が買ったわけでもないからさ、まあ、それで言うと俺でも違うもんね、うん、まあ、視聴者さんからいただきも、そうそうそう、はい、まあ、とはいえね、でも本当にまあ、ありがとうございます、ありがとうございます、くれてね、プレゼントでくれて、そうだね、まあ、冬に開けられたね、これだけでもいいものが出たんで、いや、めちゃくちゃいいよ、うんうん、よかったです、ちょ、次の人期待しちゃうかな、いや、ね、こっから上がってくといいな、うん、うん、ね、次行こうか、はい、それではね、どう行こうかな、バイオレットじゃない、うん、俺もバイオレット、まあそうだよな、じゃあバイオレット EX 行きますか、よいしょ、はい、頼む、紫、はい、ミモザの SAR 引いてくれ、頼むぞ、マジで、いや、頼む、頼む、マジで、マジで、よし、じゃあバイオレット EX でダーマ君お願いします、はい、じゃあバイオレット EX 開けていきます、はい、当てろ、ミモザ、はい、シュリンク取りました、はい、ダーマは一番いいレア、うん、何当てた、確かに自分史上開封で一番いいレア何、一番いいレアね、ビギナーズダックだったんだけど、白熱のアルカナ、はい、はい、あれをスケカ特訓やって、あと買ったんだけど、去年、うん、それでその白熱のアルカナからセレナの SR 引いたんだよ、あ、トップレアっす、トップレア、これがトップレア、そう、すげえ、それはすごいわ、いや、ガチのビギナーズダックだったわ、よし、じゃあ、はい、ダム君、バイオレット EX でお願いします、当てろ、はい、わー、どうなんだ、2箱目です、やってみまーす、ミモザ SR 来い、よし、じゃあいきます、はい、はい、はい、頼むぞ、カエデ、このね、この子、ミモザ、うん、この子の、うん、あの、キラキラが出たら、大当たりです、うん、あ、腕っぽ AR、 おー、はい、まず AR さ、すごいいいよね、めちゃくちゃ AR いいんだよね、ハサム、ハサムね、弱っバカ弱いやマジで頼むぞ、当てろ、当てに行くぞ、俺は、まだ来てないもんね、ですからね、うん、はい、あー、ありがとう、いや、これめっちゃ嬉しい、パチリスの AR、 おー、これめっちゃ可愛いしね、強いんですよ、このパチリスありがたいですね、はい、AR の中でも人気なやつですね、はい、かわいい、でん、うっ、あー、結構私 EX ね、未来のドーマンですね、うん、ね、これだ、だってさ、ザカオからしたらびっくりでしょ、何そいつって感じだね、いや、ほんとにそう、いや、ほとんどそうでしょ、うん、そうだ、そん中でもだってさ、この近未来ドンファン、鉄の話だけどね、ドンファンは分かるけどね、ああ、うん、鉄のとかそう、うん、どういうことってなってる、よっしゃ、さあさあさあ、はい、はい、はい、ああ少ない、ああウィンディー大丈夫です、ね、はい、テラスタルウィンディー X ね、本当に、はい、伝説のポケモンとの肩並べられてたやつな、ね、じゃあちょっとチェックしていいですか、はい、どこに SR 見るか、あー、後ろに持ってく？いけ、半分ね、残り半分、頼む、いきます、もう半分、来い、頼む、マジで頼む、はい、おー、やばい、減ってきた、減ってきた、待って、めっちゃ怖くなってきた、あー、マフティフ、AR、マフティフの AR ね、ペパーの相棒だね、ね、ペパーも映ってますね、ね、
ゲームやったから分かるけどね、これめっちゃ感動するよな、ね、このストーリー、マフェティックね、いいよな。おお、この後来るよ、上のところをパッて見たときに、あのサポートとかトレーナーって出たらミモザの可能性がある。なるほどね。この次だ、ここだ、これだ、よし、じゃあ見ません、ここはいきます、せーの、だっ、カエデー、カエデかー、カエデー、まあまあまあいいでしょう、カエデか、カエデか、いやトレーナーではあったけど、トレーナーではあったけどね、あったけど、でしかも女の子なんだけど、うん、ね、あのジムリーダーですね、カエデ、ね、最初に、うわー、カエデかー、カエデだったー、カエデかー、まあまあ、でもまあいいでしょう、カエデさん、ありがとうございます。じゃなかった、いやちょっと震えたわね、あのパッて見た瞬間もうトレが見えた、あーなるほどね、見えた瞬間はっと思ったけど、トップレアではなかった、トップレアではないね、あの SR と SAR ってあの枠が若干光り方違うの、はいはいはい、うん、あのね金粒みたいなのがちょこちょこちょこって、うん、粒のねキラキラがあるんだよね、それがついてると SAR だ、なるほどね、なるほど、まあ、今回ねあの楓の SR と、はいはい、おめでとうございます、はい、お疲れ、そう、当てらんなかったか、いやよし、じゃあここで次ザカオくん行こう、おお、俺行こうか、ザカオのスタート100です、やったー、頼むぞ、よし頼むぞ、見せろよ、101番な、101番出せば勝ち、むしろマリーのプライドを出した瞬間勝ち、なるほどね、うん、マリーのプライドの SR ってカード、はいはい、それ引いた瞬間僕はトップレー、なるほどね、それ引いたら勝ち、うん、頼むぞ、オーケー、よし次ザカオくん、こちらスタート100、いやもうこれはね、ポケモンカードをやってないわけだから、はい、ここはビギナーズラックで当ててほしい、そうだ、これこそビギナーズラックだ、え、これね、101番当てたらマジやべえから、当てたいな、101番出したらマジでめちゃくちゃ神回だね、じゃあちょっとね、今正面のカメラには今、はい、ね、このスタートデッキがね、まあ、10個見えると思うんですけど、うんうん、この中に1個だけあの多分ハイパーボールがキラキラなやつが正面に来てるんで、それを見てください、パッて見てハイパーボールが光ってたらそれ開けましょう、よかった、それ以外はもうそれ以外は当たってないから、ノーマルスタートデッキなんで、そう、なるほどね、開けていくか、はい、じゃあここから、うん、10個このスタートデッキっていう箱を開けて、はい、正面を見てください、わかりました、頼むぜ、うわ怖くする、やばい怖い怖い怖い、いやこれ101だったらマジでやばい、うん、ミラのハイパーソル何個あってもいいからさ、うん、マジむちゃくちゃテンション上がる、101だったら、うん、それどかすとね、まあ、見えるから、どかしてみ、あ、お、出た、え、これがミラーだ、これミラーだ、え、そうなの、うん、あの、え文字のところとか銀に光ってるじゃん、そう、これキラキラでしょ、本当だ、光ってる、え、しょっぱなから、え、おかしいだろお前、え、ちょっと一回これ一回どけるね、この時点でもういい、あ、そうなの、こっから101番かどうかって話、なるほどね、はい、さっき言ったやつこれか、これちょっとね、一旦保留にしよう、保留にしよう、これが101番の可能性ある、あ、なるほどね、じゃあちょっと他見よう、他見よう、でもまだあるかもしれない、そう、マジでバックだね、ビギナーズラックあるよ、うん、あー、これはね、まあ違いますね、はい、いやでも遠いのミラーか、ミラーっていうのもね、あんまないからね、なるほどね、さあ、8個目、ハイパーボールミラー、ハイパーボールミラー来い、きます、ハイパーボールが普通ですね、あー、なるほどね、これが普通なの、これが普通なのか、これが普通です、そっかそっかそっか、はい、はいはいはい、これ4箱目、さすがにミラー2個はないと思うよ、いやー、そんなことないで、ただテンション上がるぜ、うん、やばいでしょ、それは、プラス、はい、はいはいはい、まあまあ、こんなもん、そういう感じ、それはそう、せーの、コン、はい、ね、はい、はい、まあまあ、そうだよな、え、これ101番だったらやばいよ、マジで、これ来んのかな、はい、たまたま一発目にミラー引いたんだ、そうだね、ザカオは本当にそうだね、はい、はい、そうですね、うわ、もうあと2箱、いや、マジマリーのプライドだったらやばい、うん、マジトップなのよ、マリーのプライド、そうなんだ、うん、はい、101番じゃなくても、ちなみにマリーのプライドの時点でトップレアなんで、それでも一応あの目的は達成してる、なるほどね、ああラストです、さあ、じゃあせーの、あー、ということは最初のやつだ、そうだね、最初で出したか、頼むぞ、頼むぞ、怖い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 、出して頼む、ザカオ頼
座感ありがてえよこれ。来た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 。じゃあちょっと1枚ずつ見ていこう。いきます。ハイパーボール。はい、ハイパーボール。エネルギー転送。エールだ。え、ま、え、なんだ、なんか怖いんだけど、どうしたの。ジュン、ジュン、めっちゃいるの。うわー、でも血を出たけどね。あー、別のやつだったのな、別のやつだったのな、きっと。くっそー。これの SR だったらトップレア。なるほどね。くっそー。いや、機械を得てたけど。ルガルガン V。 あ、 VMAX のデッキか。はい、じゃあもうね、さーっていっちゃっていいよ。49。しくしくということ。なるほどね。水が涙に見えてきた。なるほどな、そういう感じか。惜しかった、惜しかった、ね、惜しかった、惜しかった。チャンスはあった。いや、マリーのプライド引けたらよかったんだけど。はい、ということで、うん、トップレアではないですね。あ、そうだね。いや、むずいんだな、やっぱ。むずいっすよ。いや、でもなんかワクワクした。ワクワクした、ね、ワクワクした、ワクワクした。ワクワクした、うん、最後だ。最後、ラスト。おい、いったれ。頼んだぞ。行かしてもらいます。行けよ。いや、こんだけあったボックスも最後か。はい、あ、早いよ、マジで。ちなみに多分、あのポケモンカードをちゃんとやってる人からすると、今のボックスが横並びになってる時点でヤバい絵です。なるほどね。半端じゃない絵です。だって V サイリバース1箱ね、手に入るだけでも相当苦労するよね。そうだね、うん、で、バイオレット EX なんかもうほぼないから今。ないないない。で、シールドなんかもっとないから。もっと前だからね。もっと前だもん。よっしゃ、では、シールド開けましょうか。行きましょうか。うわー、ラストだ。それではね、ポケモンカードゲーム、シールド V 開けます。はい。これね、俺開けるたんびにカビゴン VMAX 出てくるんだよ。そう、マジでやめてほしいんですけど。まあ、カビゴンは可愛いから好きなんだけどね。好きなんだけど、まあやっぱね、このボックス開けてると期待してるのはマリーなんですよ。そうだね。マリーの SR 引きに行くわ。お願いします。頑張れ。それでは、もうこれしかない。ラストワンボックスいきます。じゃあ行きます。はい、シールド開封。はい。ああ、はい。うん、まずこの景色が素晴らしい。さて、それでは見ていきましょう。はい、まず正面、マリーからのスタートで行かせてもらいます。いいね。この子の SR が出たら勝ち。いきます。はい、カビゴン V マックス、この子ね。これね、この子めちゃくちゃ僕引くんですよ。はい、引いた。この子の HR が出たらもう寝ます。Dデッキだからさ。うわ、もう半分いった。早いな。やばいな。見えるのが残り半分か。そうです。ここのどっかにいます。いきます。よし、頼むよ。出したい。ザボセントムイ、うん、今回のね、まあ、あの表紙になってるけど、ね、怖えー、何出る。マジで怖い。来た。おわー、あー、この次か。じゃあこの次だ。そんつい、せーの。イエスさん V SR。 ただまだ2枚箱の可能性はある。まだある、まだあるんだ。まだある。はい、心配りできてない。これ SR1 枚入ってたんですけど、まれに2枚入ってる時あるんだよ。2枚箱っていう、まだ可能性は素敵な。いや、はい、見させてもらいます。よー、いけ。せーの。うわー、急げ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 。あー、いろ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 。コータス V 終わったー。終わったー。ということで、トップレア今回誰一人として引けませんでした。さあ、マジかよ。トップレア引いた人はいませんでしたね。いや、マジか。トップレアどころか、なんかさ、なんだろう、中あたりもちょっと出てないような気が。そうなんですよ。世間でいう爆死です。だからこれ開封系の人だったら、うん、まあ、あの大爆死だけど、僕がプレイヤーだったがゆえ、うん、別にそんなに心はやられてないんだよ。汎用カードめちゃくちゃいっぱいあるから。確かにね、使えるからね。使えるから全然いいカードいっぱい出てたんですけど、ボックス開封の世間体で言うなら大外れです。
そうだね。おーい、かまあ個人チャンネル100万人いった頃ぐらいかな。そう、ちょっとあのエクストラバトルのリーディとっ捕まえに行きます。マジで？そもそも置いてあるの？そう、売ってんの？売ってる場合はあるんで、見つけないといけないんだね。見つけなきゃダメ。そうだよ、そっからだもんな、はい、貴重なボックス開けられたってのはでかいんで。まあそうだね、はい、まあやっぱ夢見れたよ。まあ遅れてやってくる800万の響きね。まあ視聴者さんにも分かりやすく言うと、800万円ってどのくらいかっていうと800万円なんですよ。まあ、 あの僕小学校同じだし、まあ、 あの学生の頃からずっとさ同じだったわけじゃないですか。僕そうだね、僕がいかにカード好きかって知ってるでしょ。知ってる知ってる知ってる。本当にガキの頃から一生カード触ってたんですよ。まあ、僕はまあカードに対しては本気でやろうとは思ってるんで、うん、まあそうだね。まあいずれこのメインチャンネルでもでけえカード買う時は来るかもな。まあいずれリベンジする時が来るでしょうよ。はい、うん、その時までぜひともお待ちください。はい、チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いしますね。お願いします。うん、食べとこ。うん、食べとくわ。食べよう、マジで食べよう。食べ方教えてくれない？え、ワンちゃん次回呼ばないかも。動画見てくれてありがとう。セカンダリー、ツイッター、インスタグラム、おすすめ動画ここにありけん。チャンネル登録よろしく。せーの、アデュー。言わせ。まずいよ。今年の漢字はダイヤモンド。おー。